宮沢賢治作春と修羅メントスケッチモリファイ新章の灰色鋼からあけびの鶴は雲に絡まり野原のやぶや腐食の湿地一面の天国模様天下正午の感覚よりも刺激琥珀のかけらが注ぐ時怒りの苦さまた青さ四月の奇想の光の底を椿し歯ぎしり雪キス俺は一人の修羅なのだ俺は一人の修羅なのだ風景は涙にゆすれ砕ける雲の目地を限り霊楼の天の海には聖張りの風が行き交いジプレッセン春の一列黒々とエーテルを吸いその暗い足並みからは天山の雪の角さえ光るのに陽炎の波と白い変化誠の言葉は失われ雲はちぎれて空を飛ぶああ輝きの四月の底を歯ぎしり燃えて行き来する俺は一人の修羅なのだ俺は一人の修羅なのだ玉髄の雲が流れてどこでなくその春の鳥日輪青く陽炎えば修羅は樹林に交響し陥りくらむ天の湾から黒い木の群落が伸びその枝は悲しく散る全て二重の風景を送信の森の梢からひらめいて飛び立つカラス木曽いよいよ澄み渡り木の木も真と天に立つ頃草地の金を過ぎてくるものことなく人の形のものケラをまとい俺を見るその農夫本当に俺が見えるのかまばゆい危険の海の底に悲しみは青々深くジプレッセン静かに揺すれ鳥はまた青空を切る誠の言葉はここになく修羅の涙は包み新しく空に行き着けばこの地獄灰は縮まりこの体は空の微塵に散らばれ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 胃腸の梢また光りジプレッセンいよいよ黒く雲の火花は降り注ぐのぞのぞのぞ